はい、ハレルヤ皆さん、今日からまた3日間始まりますけども、皆さん神様に期待してくださいね。そして神様に心からね賛美を捧げたいと思います。みんな立ってね、できれば立って立つことのできない人は座ったまま思いっきり神様にですね、賛美を捧げてください。共に賛美してまいりましょう。アメン。罪重荷を除くは地の力、主の血は悪魔の技をこぼつ不思議力なり、力ある主イエスの血受けよう受けよう、力ある主イエスの血受けよう、今受けよう。2番、肉の欲を除くは地の力、主の血は罪汚れを清める不思議力なり、力ある主イエスの血受けよう受けよう、力ある主イエスの血受けよう、今受けよう。3番、雪より白くするは地の力、主の血は罪の尻を抜き去る不思議力なり、力ある主イエスの血受けよう受けよう、力ある主イエスの血受けよう、今受けよう。4番、主に誠を尽くすは地の力、主の血は見事我を助くる不思議力なり、アメン。力ある主イエスの血受けよう受けよう、力ある主イエスの血受けよう、今もう一度1番から賛美しま受けよしょう。罪重荷をう、罪重荷を除くは主の力、主の血は悪魔の技をこぼす不思議力なり、力ある主イエスの血受けよう受けよう、力ある主イエスの血受けよう、今受けよう。2番、肉の欲を除くは地の力、主の血は罪汚れを清める不思議力なり、そうです。力ある主イエスの血受けよう受けよう、力ある主イエスの血受けよう、今受けよ3う。番、雪より白くするは地の力、主の血は罪と罪を拭き去る不思議力、アメン。力ある主イエスの血受けよう受けよう、力ある主イエスの血受けよう、今受けよう。4番、主に誠を尽くすは地の力、主の血は見事我を助くる不思議力なり、力ある主イエスの血受けよう受けよう、力ある主イエスの血受けよう、今受けよう、力ある主イエスの血受けよう受けよう、力ある主イエスの血受けよう、もう一度今受けよう、力ある主イエスの血受けよう受けよう、力ある主イエスの血受けよう、今受けよう。ハレルヤ。愛は寛容です。愛は寛容で、愛は親切です。
こともありません。そうです。すべてを追い、すべてを追い、すべてを待ち望む、決して絶えることのないもの、愛を追い求めよう、主イエスの愛を、私たちのために命捧げた愛を追い求めよう、主イエスの愛を、私たちのためによみがえられた主の愛を。2番賛美しましょう。愛は自分じゃなく誰かを思いやります。そうです。愛は不正を上に真理だけを喜びます。そうです。すべてを信じ、すべてを耐え忍ぶ、一番優れているものです。そうです。愛を追い求めよう、父なる神の愛を、私たちのために御子を捧げた愛を追い求めよう、父なる神の愛を、私たちのために許し与えた神の愛を。一番賛美しましょう。愛は寛容で、愛は親切です。愛は妬みません。そうです。怒ることもありません。すべてを追い、すべてを待ち望む、決して絶えることのないもの、愛を追い求めよう、主イエスの愛を、私たちのために命捧げた愛を追い求めよう、主イエスの愛を、私たちのためによみがえられた主の愛を追い求めよう、父なる神の愛を、私たちのために御子を捧げた愛を追い求めよう、父なる神の愛を、私たちのために許し与えた神の愛を。感謝します。聖霊がこの心に満ちている、新しく与えられた助け主、キリストが語られた
2番聖霊がこの心に満ちている。新しく与えられた助け主、キリストが示されたその愛に歩めるよう、キリストが示されたその愛に歩めるよう、聖霊がいつでも導いてくださる。キリストが語られた、キリストが語られた御言葉に歩めるよう、もう一度キリストが語られた御言葉に歩めるように、聖霊がいつでも導いてくださる。すべて疲れて重荷を負う者よ、私のもとに来なさい。すべて疲れて重荷を負う者よ、私のところに来なさい。もう一度、すべて疲れて、すべて疲れて重荷を負う者よ、私のもとに来なさい。すべて疲れて重荷を負う者よ、私のところに来なさい。私があなたを休ませてあげよう。あなたは私の大切な人、決してあなたを見捨てはしない。愛する我が子よ、来なさい。私は優しく柔和だから、安きを得なさい。私にすべて疲れて重荷を負う者よ、私のもとに来なさい。すべて疲れて重荷を負う者よ、私のところに来なさい。私があなたを休ませてあげよう。あなたは私の大切な人、決してあなたを見捨てはしない。愛する我が子よ、来なさい。私は優しく柔和だから、安
安きを得なさい。私に、私があなたを、私があなたを休ませてあげよう。あなたは私の大切な人、決してあなたを見捨てはしない。愛する我が子よ、来なさい。私は優しく柔和だから、安きを得なさい。私に我が心作り変えたまえ、溢れ出る恵みの中で、我が弱さ取り去りたまえ、力強いあなたの愛で、そばに抱き寄せたまえ、あなたの愛の中、わしのように私は登る。主に抱かれ今羽ばたく、主イエスの愛で。2番、その御顔表したまえ、我がうちにおられる主よ。
スの愛で御座に出すお方、愛に満ちた皆、とこしえまですべを治めたもイスラエルの神、主の民がいつか声合わせて言う、祝福あれ主の皆により来られる方にと。ヤハウェヤハウェイエシュア主の皆たたえよ。ヤハウェイエシュア主の皆たたえよ。御座に座すお方、愛に満ちた皆、とこしえまですべを治めたもイスラエルの神、主の民がいつか声合わせて言う、祝福あれ主の皆により来られる方にと。ヤハウェイエシュア主の皆たたえよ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 。ただ一人の神、主の皆が永遠にあがめられますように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 。ヤハウェイイエシュア主の皆たたえよ。ヤハウェイ
主は主の皆たたえよヤハウェヤハウェイエシュは主の皆たたえよヤハウェ信仰の人よシャウ北と南に歌え東と西にイエシュは救い主天と地との主2番立ち上がり歌え傷ついた民に愛と癒し与え誠の人よシャウ北と南に歌え東と西にイエシュは救い主天と地との主アメン3番立ち上がり歌え御座にいる神に恵み受け歩めそうです主の教会よ北と南に歌え東と西にイエシュは救い主天と地との主シャウ北と南に歌え東と西にイエシュは救い主地との主もう一度シャウトシャウ北と南に歌え東と西にイエシュは救い主天と地との主ハレルヤイエス様に感謝の拍手を送りましょうハレルヤ皆さんまたお会いできて嬉しいです。私の時間は皆さん全員立ち上がってください。私たちは霊的な青年です。アメンアメン。私たちは霊的な青年です。言ってみましょう。自分に言い聞かせましょう。私は霊的な青年です。隣の人にも言ってあげましょう。あなたは霊的な青年です。あなたは霊的な少女です。アメン。少年ですそうです。皆さんイエス様が私たちの罪を背負って十字架で死んでくださいました。イエスの死は私たちの死。アメン。イエス様の復活は私たちの復活。アメン。イエス様の書店は私たちの書店。アメン。そうです。イエス様が右の座に座って治めること、私たちも右の座に座って治めるものになっていることを宣言します。アメン。
しばらく私たちが神の座に共にイエス様と同じ座に座って王の権に祭司の権利を持って治めるものとなりました。その権威を持ってしばらく祈っていきたいと思います。何を祈っていくのかとしたら、主なる神様、私たちのこの3日間が守られるように、主が用意してくださった油注ぎを私たちが全部受け取ることができるように、聖霊様どうぞ働いてください。その権威に立って神の王の座に座って、祭司の座に座って祈るのであります。土地権は私たちにもあります。アメン。しばらく祈っていきたいと思います。祈っていきましょう。主よ、今主が望んでください。今主が望んでください。聖霊様どうぞ望んでください。激しい聖霊の雨を降らせてくださり、一人一人の目が見えるように、耳が聞こえるように主が働いてください。私たちは霊的な青年です。今の時代に主がなさろうとすることが何かを悟る知恵を与えてください。それでそこに合わせて主の働きをすることができるように導いてください。主はあなたが王であられます。主はあなたが祭司であられます。私たちは王であり祭司であります。王であり祭司である権威を持って主の御前で祈っていく時、主なる神様、祈りの次元をもっと高くしてください。神の御国の次元までその祈りの次元が変えられるようにしてください。消してもらいます。一人一人を祝福します。生きて働くイエス様の皆によってお祈りします。アメン。アメン。感謝します。皆さんまだお会いできて嬉しいでしょう。そうです。私たちはあまり変わらないんですけど、腰は変わってるんです今回私たちが霊的な青年であるように、今回ね、本当にすごいパワフルな先生が来てくださってます。若い先生ですね。皆さん見たら多分分かると思うんですけど、ちらっと先生の顔見ましょうか。ちらっとちらっと先生の顔見ましょう。そうです。今日私がこの先生が日本に来てくださって仕えてくださることを本当に感謝します。それは私たちが WLI コリアのパパ本に私たちがつながっている祝福でもあるわけです。それによって生かされている先生であります。私たちがどこに成立されているのか、それは本当に、その恵みを、その相続をそのまま受けることでもあるわけです。今日来られたこの先生はすごく若く見えるんですけど、小益者という働きを小さい教会の中で行われている先生でもあります。それで教会の生徒たちを一人一人その名刺に立たせて力強く働かせる先生でもあります。先生ご自身も予言であり癒しがすごく優れている働きをなさる先生なので、皆さん今回実習期待していいと思います先生をどうして今回たくさんの油注ぎを持ってこられてるんですね。また私たちは主によって期待し、今回来られている先生に期待して、その拍手を持って先生を迎えていきたいと思います。大きな拍手で先生を迎えていきましょう。皆さんどうぞ座ってください저희를 환영해 주셔서 너무 감사드립니다. 私たちを歓迎してくださり感謝いたします。오랜만에 이런 환대를 받아보는 것 같아요. 久しぶりにこんなに歓迎されると思います。 저는 일본에 이번에 처음 왔습니다. 実際私は日本に初めて来られたんです。 첫 기억이 여러분들이라서 너무 좋아요. 日本に対する初めての思いが皆さんであるから嬉しいです。
일본을 좋아했지만 더 사랑하게 될 것 日 같습니다. 本やっぱり好きだったんですけど、もっとね愛らしくなります。 또 저와 함께 오신 목사님을 잠시 소개하고 싶습니다. また私と一緒に来られた先生を紹介したいと思います。 저와 함께 사역하고 있는 이바울 목사님이고요. 私と一緒に働いておられるイ・パオロ先生です。 저와 고등학교 때부터 친구입니다. 私と高校時代からお友達であります。 물론 저희 얼굴이 대학생 같이 보여서 별로 오래되지 않았을 수도 있는데 皆さんもちろん私の顔が若く見えるので大学生に見えるんじゃないですか。だから長くないのではないかなと思うかもしれないんですが、 사실 20년 넘게 친구로 같이 지내고 있습니다. 20年間友達であります。 고등학교 때부터 우리 함께 사역해 実 왔습니다. は高校の時から一緒に働いてきたんです。 우리 둘 다 결혼해서 이제 아이들도 있습니다. 私はどっちとも結婚してますよ。子供もいますよ。 우리 사모님들이 질투할 수 있겠지만 それで私たちの奥さんがね妬むかもしれないんですよ、私たちの関係を。 우리 둘이 더 친합니다. それほど私たちの関係がすごく親しい。 오랜만에 친구와 함께 여행하게 돼서 너무 それで本当 좋고요. に友達と一緒に旅行ができて嬉しいです。 또 여러분들을 함께 섬기게 될 ま 것입니다. た皆さんに一緒に使えるようになると思います。 하나님께서 이바울 목사님을 통해 주실 많은 은혜를 기대해 주십시오. 皆さん今回いい先生をどうして皆さんに与えるその恵みを皆さん期待してください。 아멘. 감사합니다. 오늘 새벽에 일어났습니다. 今日朝方本当に早く起きたんですけど、 그리고 비행기를 아침에 타고 이곳에 도착했습니다. 朝早く飛行機に乗ってリヨンに来ました。 그래서 평소의 얼굴 컨디션은 아닙니다. いつもよりはちょっとね疲れてる顔してるんですけど、もっとかっこいいですよ実は。 내일 더 좋은 모습으로 나타날게요. それで明日はもっとかっこいい姿で皆さんにお会いできると思います。 원래 월요일에 사역하는 것은 사역자들에게 굉장히 고단한 일인 것 같아요. 実はね教会の働き者にとっては月曜日に働きするというのは結構ね大変なことです。 저는 담임 목회를 하고 있고 実は私は担任牧してあるので、 어제도 저녁 늦게까지 교회에 있다가 집에 왔습니다. 実は昨日も夜遅くまで教会の働きがあって遅く家に帰ってきたわけです。 그런데 여기서 선교사님을 뵙고 でも今日ここで宣教師である私を見て 맛있는 점심 식사를 먹고 美味しいまたランチを食べて 다시 힘이 났습니다. 力を受けました。 그래서 오늘 여러분들에게 하나님의 은혜를 잘 풀어놓을 수 있을 것 같습니다. それで皆さんに神の恵みを本当に解き放つことができると思います。 아멘. 여러분들 강의안 받으셨죠? 皆さん講義いただいたんでしょうか。はい。 굉장히 두꺼운 강의안이죠. すごくね分厚いですよね。 만약에 강의안 순서대로 우리가 진행하면 굉장히 지루할 것 같아요. 私たちがこの講義案通りにもしするとしたらすごく退屈になると思うんですが。 그래서 성령님이 인도하시는 대로 좀 진행을 하도록 それ 하겠습니다. でね聖霊の導きの中今回ね導かれるままにしようと思います。 사실 제가 가지고 있는 강의안은 여러분들이 받은 것보다 더 두꺼워요. 実は私が持っている講義案は皆さんが持っている講義案よりもっと分厚いんです。 그런데 번역하시는 분들이 너무 어려우셔서 좀 뺐습니다. それで翻訳なさる方が大変と言われたので、ね、結構減らしたのがこれです。 그분들이 WRI 전에 순교하시면 안 되잖아요. それでね、WRIの働きによって、ね、その方たちが殉教してはいけないので。 그리고 여러분들을 위해 좀 뺐습니다. また皆さんを配慮する気持ちを持って私が減らしたわけです。 강의를 하면서 성령님이 감동을 주시면 예언도 하고 치유 사역도 하도록 하겠습니다. 私がこの働きの中で聖霊様が導いてくださるんだったら予言をしたり癒しも導かれるままにしたいと思います。 이 시간은 좀 저의 삶에 하나님이 어떻게 역사하고 이끌어 오셨는지를 좀 소개하는 시간을 갖고자 합니다. 今の時間は聖霊様が私の人生にどのように働いて私を導いてくださったのかを皆さんと分かち合っていきたいと思います。 그래서 저와 여러분들이 서로 알아가는 시간을 そ 갖기를 れで 원합니다. 私と皆さんと良い関係をねまず保っていきたいと思います。 혹시 성경을 찾아볼 수 있을까요? 皆さんの中で聖書を探しすることできるでしょうか。 에베소서 1장 17절부터 19절까지 말씀입니다. エペソの1章の17節の御言葉です。7章 1장 17절. エペソの1章17から19までの御言葉は私がちょっと読ませていただきますね。皆さん探しましたか。エペソの1章17から19までです。せーの。探した方は声を合わせて一緒に読んでも結構です。せーの。どうか私たちの主イエス・キリストの神、栄光の父が知恵と啓示との霊をあなた方に賜って
神を認めさせ、あなた方の目の心の目を明らかにしてくださるように、そしてあなた方が神に召されて抱いている望みがどんなものであるか、生徒たちが継ぐべき神の国がいかに栄光に富んだものであるか、また神の力強い活動によって働く力が私たち信じる者にとっていかに絶対なものであるかをあなた方が知るに至るように祈っている。アメン。 아멘. 아멘은 똑같네요. 아멘은 一緒ですね。 오중 사역에 대해서 여러분들과 나누려고 합니다. 実は皆さんとこの公益者に対してちょっと分かち合いをしていきたいと思うんですが、 오중 사역이라는 건 어떤 분들에게는 좀 어려운 주제일 수도 있습니다. 公益者という主題がある方にとっては結構ね難しく感じるかもしれません。 그리고 관심 없는 주제일 수도 있어요. またある方には関心がないね主題かもしれません。 그렇지만 개인의 부르심을 알아가는 여정이라고 생각하시면 되겠습니다. 皆さんの中で個人的なお召しを知る過程だと思ってくださったらいいと思います。 그래서 이 첫 시간에는 저의 부르심을 제가 어떻게 발견해 갔는지를 여러분들과 나누도록 それ 하겠습니다. でこの初めての時間には私の召しをどのように見つけていったのかに対して、その両手を皆さんと分かち合っていきたいと思いま 그렇게 해도 す。 괜찮을까요? 大丈夫でしょうか？ 아멘, 아멘, 감사합니다. 하나님께서는 한 사람의 부르심을 점진적으로 드러내시는 것 같아요. 主なる神様は一人のお召しを全身的に表してくださるお方であります。 한 번에 모든 것을 알려주시진 않는 것 いっ 같습니다. ぺんに全て教えないということを言ってるわけです。 살아가면서 조금씩 더 알아가게 되는 거죠. 生きていながら少しずつまたもっともっとこう開かれていくということを言ってるわけです。 저는 지금도 저의 부르심을 조금씩 더 발견해 가고 있습니다. それで私もそうなんですけど、今は以前よりももっと自分のお召しをもっとこう知るようになってきています。 제가 현재 하는 일을 잠깐 소개를 해드릴게요. 私が今やっている働きを皆さんにご紹介したいと思います。 저는 한 아내의 남편입니다. 私は一人の妻の旦那であります。 한 아이의 아빠입니다. また一人の子供のパパでもあります。 그리고 이바울 목사님의 친구입니다. またイパオロ先生の友でもあります。 이게 이제 가장 중요한 일이죠. 一番大事なところであります。 저는 킹스 주빌리 교회에서 담임 목사로 섬기고 있습니다. また先生はキンスジュビリー教会の担任牧師でもあります。 그리고 WLI 코리아에서 오중사역학과 교수로 섬기고 있습니다. また WLI コリアで公益者を担当する教授としても務めています。 그리고 내적 치유와 상담을 다루는 한 단체에서 교수로 섬기고 있습니다. また内なる側の癒しの団体エリアハウスというところでも教授として使えています。 그리고 온라인에서 예언을 한 5년 정도 가르치고 있습니다. またオンライン上でも予言の働きを今5年以上やっています。 저희를 통해서 한 수백 명의 예언 사역자들이 지금 일어나게 됐습니다. 私たちを通して何百人の預言者たちが立ち上がるようになりました。 옛날에는 제가 예언을 잘했었어요. 以前は私はすごく預言に優れたものでしたけど、 그런데 지금은 팀이 사역을 하고 제가 구경을 하다 보니까 조금 떨어졌습니다. 今はチームが預言のチームがいて預言のチームが働きをしているから私たちはただ見つめるだけなので、その人たちが私よりはるかに優れるようになっています。 이번에 여러분들을 예언하면서 실력을 좀 키워보도록 それ 하겠습니다. で私は今回皆さんに対する予言をすることによって私の実力をもっと発揮していきたいと思います。 아멘. アメン。大きな拍手をここで。 네. 할렐루야. 저는 믿는 가정에서 태어났어요. 私はもともとこのクリスチャンの家庭で生まれたんです。 그리고 교회가 저의 놀이터였습니다. それで私の遊び場というのは教会だったんです。 교회에는 넓은 마당이 있었고 教会には広い庭があって、 교회는 저에게 놀러 가는 곳이었어요. それで私は教会といえば遊ぶ場と思ってたわけです。 한국 교회 예배는 예전에는 오전에 예배를 드리고 저녁에 예배를 드렸어요. 韓国の教会というのは以前は午前中に礼拝があって夕方に礼拝があったわけです。 그래서 저는 오전에 일찍 교회를 가서 저녁 늦게 집으로 왔습니다. それで遊び場である教会に行って朝早く行って夜遅くまでそこで遊んで帰ってきたわけです。 아침에 예배를 드리고 저녁까지 놀다가 집에 오는 と 거죠. いうのは朝早く行ってそこで遊んで夜まで遊んで帰ってきたということを言ってるんです。 그것이 저에게 큰 기쁨이었습니다. それが私に大きな喜びでありました。 이제 나이가 먹어가면서 今年を取りながら 하나님을 만나고 싶은 생각이 들었어요. 神に出会いたいという思いが来たんです。 그때가 제가 중학생 때였습니다. その時が中学の頃でした。 사춘기가 왔어요. 思春期が来たんです。
아, 무섭죠, あ 사춘기. 思春期怖いです 저의 자녀에게는 오지 않길 바랍니다. 私の子供に来ないように 제 마음에 반항심 같은 게 それ 생겼어요. で私の心に反抗心が芽生えてきたわけです 그래서 약간 방황을 했습니다. それでちょっとさまよう時期もあったんです 그렇게 긴 기간은 も 아니었어요. ちろん長い時期ではなかったんですけど 학교 수업 중에 담을 넘어서 밖에 나가기도 하고 それで学校の授業中に、この垣根をね登ってそれを乗り越えて学校から脱線したり 친구들과 함께 공원에서 담배를 피기도 하고 それで公園の隅っこでタバコを一緒に吸ったり友達と 네, 그런 시간을 보냈습니다. そういう時があったんですよ 지금은 영광의 구름을 피워내고 있는데 今は栄光の雲の中に行ってるわけなんですけど 옛날엔 다른 구름을 피웠습니다. 昔はね以前違う雲の中にいてた煙の中にいてたわけです 하루는 친구들과 그 다른 구름을 피우고 집에 오다가 以前友達のグループの中でタバコのこの煙の中で、遊んで家に帰ってくる時 제 내면에 그런 소리를 들었어요. 私の内なる側からこういう声が聞こえてきたんです 희태가 네가 크리스찬인데 그렇게 살아서 되겠니? ヒテ君あなたがクリスチャンなのにそういうふうに生きて大丈夫なのか 지금 생각하면 하나님의 음성이었는데 今考えたらそれは神の御声だったんですけど 그때는 제 양심의 소리라고 생각했어요. 私その時は私の良心の声だと思ったんです 근데 그 이야기를 듣자마자 동의가 됐습니다. でもその声を聞いた時に同意ができたんです 내가 그렇게 살아서는 안 되겠다. そのように生きてはいけないんだな 하나님을 만나야겠다. 主に出会わないといけない 그래서 그날 거칠게 놀던 친구들을 다 정리했습니다. その日私は一緒に遊んでたお友達をちょっと片付けをしないといけないと思ったんです 그리고 담배를 피는 것과 이런 타바코 쓰는 나쁜 것도 행동들을 정리했습니다. こうね悪いそういう行為をちょっとやめていきました 그리고 저희 형에게 물어봤어요. その後私のお兄ちゃんに聞いていきました 저희 형은 지금 목사로 사역을 하고 있어요. 私の兄も牧師であるんですけど 그래서 이렇게 물어봤습니다. そのお兄ちゃんに聞いたんです 하나님을 만나고 싶은데 어떻게 해야 돼? 神に出会いたいんやけどどうしたら出会える 형이 놀라운 비결을 알려줬어요. お兄ちゃんが私に驚くべき秘密を教えてくれたんです 하루에 1분씩 기도하면 된다. 1日1分だけ祈ったらいいよ 지금 생각하면 말도 안 되는 이야기예요. 今考えたらね考えられないことなんですけど 그렇지만 그걸 믿고 신실하게 기도했습니다. でも私はその言葉を聞いた時にそれを真実に信じて祈り始めたわけです 하루에 1분씩. 1日1分だけ 그렇게 1년 정도가 지났어요. それで1年が経ったんです 교회에서 수련회를 가게 됐습니다. 教会でキャンプがあったんです 저희 교회는 큰 교회가 아니었어요. うちの教会そんな大きい教会ではなかったんです 그래서 여러 교회들이 연합해서 하는 수련회에 참여하게 その 됐습니다. キャンプはいろんな教会が集まって合同で行うキャンプだったんです 한 500명 정도의 학생들이 거기 모여 そ 있었어요. こには500人ぐらいの子供たちが集まっていました 그래서 모두가 하나님의 은혜를 사모하고 있었습니다. みんなが神の恵みを求めていました 그런데 특별히 그 집회에서 방언을 받는 시간이 있는 거예요. ごめんなさいその集会の中で威厳をいただくそういう時があったんです 그래서 너무 방언을 받고 싶었습니다. その時私は本当に威厳を勝ち欲していました 어렸을 때부터 교회 다녔지만 하나님의 살아계심을 한 번도 체험한 적이 없거든요. 私は幼い時から教会に行ったんですけど誠の神が生きておられることを体験したことがなかったわけです 그래서 방언은 하나님이 주시는 초자연적인 역사니까 그걸 통해 주님을 경험하고 싶었어요. それでこの威厳というのは主からいただく超自然的な経験であるからそれをいただきたいと願ってたわけです 목사님께서 저녁 집회 때 말씀을 전하셨고 僕先生が夕方の集会に御言葉を語ったんですけど 저희들 열심히 기도했습니다. 私たちはその時熱心に祈ったんです 그런데 신기한 일이 일어나는 そ 거예요. の時本当に驚くべきことが起こったわけです 맨 앞자리에서부터 방언을 받기 시작하는 거예요. 一番前の列から威厳が出始めました 근데 방언을 받는 게 제 눈에 거의 보였습니다. 威厳をいただいている子供たちが私の目に入ってたわけです 그래서 눈 뜨고 기도하고 감고 기도하고 이렇게 하는 거예요. それで私は目を開けて確認しながら祈って目をつぶって祈ってしました 주님 방언을 주십시오. 主よ私にも威厳をくださいとしたんです 그래서 앞에서부터 방언을 한 분씩 받기 それ 시작하는 で前の 거예요. 列から一人一人が威厳をいただいていきました 그리고 제 앞줄에 있는 사람들이 방언을 また 받고 私の前の列の人たちが威厳をいただいてい 이제 ます 제가 기도하는 줄로 さあ 왔습니다. 私が祈ってる列に来たわけです 방언을 받았고 威厳をいただいて 방언을 받았고 威厳をいただいて 방언을 받았어요. 威厳をいただいて飛んで威厳をいただいたわけです 그리고 뒤로 갔어요. それでその方は帰ってしまいました 저 혼자 못 받았어요. 私だけがいただけなかったんですよ
굉장한 실망감이 있었습니다. すごく失望したわけです。 왜 나는 못 받았을까? なんで私はいただけないの？ 그리고 집에 돌아갔어요. それが終わって家に帰ってしまったんです。 너무 방언을 받고 싶어서 부르짖어서 목이 다 쉬었습니다. 私は本当に威厳をいただきたくていっぱい声を出したので声が私みたいになってしまったんです。 그때 학교 친구에게 전화가 온 거예요. その時学校の友達から電話が来たんです。 예수님을 믿는 イ 친구였어요. エス様を信じるお友達だったんです。 그 친구가 자기네 교회 수련회 오라고 저에게 전화를 했어요. そのお友達が自分の教会のキャンプに来なさいと言われたんです。 그래서 나 지금 수련회 갔다 왔다. 목 쉬었다. 이렇게 얘기했습니다. 우리 목사님처럼. 私今キャンプから帰ってきたので声が私みたいにね枯れてしまってるよと言ったわけです。 그래서 제가 가지 않겠다고 얘기했어요. それで私はもう行けないよと言ったわけです。 근데 그 친구가 거절할 수 없는 제안을 하는 거예요. でもそのお友達が断れない提案をしてきたわけです。 교회 수련회에서 방언 받는 시간이 있어. 教会のキャンプに行ったらうちのキャンプに行ったら威厳がいただけるよと言われたんです。 당장 가겠다고 했습니다. それで私はすぐ行くよと言ったんです。 다시 짐을 챙겨서 바로 출발했어요. それで荷造りをしてすぐ出発したんです。 그래서 첫날 이제 그 수련회는 종일 놀고 저녁에만 집회가 있는 そ 수련회였어요. のキャンプというのは一日中遊んで夜だけ集会があったわけです。 저는 첫날 방언을 받기를 기대했죠. 私は1日目威厳がいただけることを望んでたわけですけど 그런데 그 수련회 장소는 굉장히 고립된 장소였어요. 実は私たちが行ってたそのキャンプという場所はすごく孤立されたそういう場所だったんです。 다리를 건너가야 되는 아주 고립된 수련회 장소였어요. そのキャンプ場まではこの橋を渡らないといけないすごく、ね、孤立された場所でした。 첫날 비가 너무 많이 온 거예요. 1日目すごい雨だったんです。 그래서 다리가 물에 잠겼습니다. それで橋が水に沈んでしまったわけです。 목사님이 못 오셨어요. 僕先生が来ることはできなかったんです。 그래서 저녁까지 놀았어요. それでそのキャンプ一日を遊んでしまったんです。牧師が来られなかったので 그래서 이제 둘째 날을 기다렸습니다. それで2日目を私が待ち望んだんです。 다행히 비가 그쳤고 それで雨は止んで 저녁에 목사님이 오셨습니다. 夕方になって牧師が来てくださったんです。 그리고 이제 집회 시간을 가졌어요. それで集会を迎えることができたんです。 목사님께서 성령님의 인격에 대해서 우리에게 알려주셨어요. 僕先生が聖霊様の人格に対してメッセージをなさったんです。 성령 인격이 있으시다. 聖霊様にも人格があるんだ。 그리고 그분을 구할 때 그분을 받을 수 있다. その方を求めるならその方を受け入れることはできる。 그리고 하나님이 방언을 주실 거다. またその証拠として威厳をいただくようになる。 우리에게 다 용기를 주셨습니다. 私たちに勇気あるメッセージだったんです。 이곳에 있는 모든 사람들이 받을 수 있도록 용기를 こ 주셨어요. こにあるすべての人たちが威厳をいただけるというメッセージでした。 그래서 굉장히 사모했습니다. 私はすごく期待求めたわけです。 그리고 한편으로는 두려웠어요. でも心に一つではすごく恐れが来たんです。 왜냐하면 전 수련회 때 저만 못 받았잖아요. 前のキャンプの時みんないただいてるのに自分だけがもらえなかったので 그래서 간절히 기도하기 それ 시작했습니다. で切に乗ったんです。 그런데 목사님께서 집회를 인도하면서 이렇게 이야기하시는 거예요. 僕先生が集会を導きながらこういうふうに話なさったんです。 방언을 받으면 기도를 하다 방언을 받으면 그 자리에서 일어나라고 하셨어요. その時、このキャンプの中で威厳をいただいた人はその場で立ち上がりなさいと言われたんです。 그런데 이제 또 이제 눈을 뜨는 거죠. そうすると私はまだ目を開けて見るわけです。 주여! と見るわけです。 그런데 일어나는 친구들이 있는 거예요. そうしようとすると立ち上がるね威厳をいただいてて立ち上がる友達がいてたんです。 한 5분 정도를 5 기도했는데 分ぐらいだったと思うんですが、 갑자기 턱이 떨리는 거예요. 私のこの顎が震えてきたんです。 근데 옆에서 방언 받는 친구들을 보니까 隣で威厳をいただく友達を見ると、 약간 언어 같은 느낌의 방언을 받는 거예요. そのお友達はなんか言語みたいな威厳をいただいてるのに、 꼭 일본어로 방언을 하는 것 まるで 같고 日本語喋るように威厳をいただいてる。 중국어로 방언을 ま 하는 た 것 中国 같고 語を喋るように、 영어로 방언을 하는 것 また 같아요. 英語を喋るように威厳をする 그런 わけです。 언어적인 방언을 하는 これは 거예요. 言語的な威厳ですね。 근데 저는 턱이 움직이는 た 겁니다. だ私はこの顎が震えてるわけです。 그래서 이런 모양이었어요. こういう姿でした。 왠지 여기에 소리를 더하면 ここには何かを声を足すならば 아름다운 소리가 날 수도 있다는 생각을 す 했습니다. ごい綺麗な美しい声が出ると思ったんです。 그래서 떨리는 턱에 발성을 집어넣어 보았죠. それで私はこの震える顎のところに発声を入れてみました。 그랬더니 이런 소리가 났습니다. そしたらこういう声が出てきたんです。 아우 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 아우. あわわわわわわわ。 전혀 아름답지가 않았어요. 全然美しくない。 그렇지만 하나님이 준 소중한 거라고 생각했어요.
でも主からいただいた大事なものだと思いました。 그래서 간절히 아우아우 방언을 そ 했습니다. れで切ない心であうあうという威厳を祈り始めたんです。 기도를 섬겨주고 계신 여러분들이 계셨는데 そこで祈りに仕えてる方たちが言ってたんですけど、 그분들이 기도 소리를 듣고 방언 받은 사람들을 일으켜 주시더라고요. その方たちは威厳のその声を聞いて威厳をいただいた人たちを立ち上がらせたわけです。 한 분이 저의 아우아우 방언 소리를 듣고 저를 일으켜 주셨습니다. もうそこに奉仕なさる方が私のあうあうしてるその声を聞いて私を立ち上がらせてくださいました。 그래서 저는 눈물이 났어요. その時涙が出たんです。 이제 집회가 끝났습니다. それで集会が終わりました。 목사님께서 방언 받은 친구들을 앞으로 불렀어요. その時僕先生が威厳をいただいた人たちを前にありがとうございます。威厳をいただいた人たちを前に呼びかけたんです。 그리고 방언을 해보라고 시켰습니다. それで威厳をいただいた威厳を祈ってみなさいと言われたんです。 아까 말했던 것 같이 언어적인 방언들이 나오는 거예요. そしたら言語的な威厳を祈る人たちがいました。 그리고 저의 순서가 되었습니다. その時私の順番になりました。 담대하게 기도했어요. 私は大胆に祈ったんです。 아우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 . 저에겐 그 무엇보다 아름다운 소리였습니다. すごい美しい声でしょ。 그런데 방언을 받으면서 제가 경험한 놀라운 은혜가 있었습니다. 威厳をいただきながら私が体験して驚くべきことがあります。 저의 삶은 이전에는 두려움이 많이 있었어요. 私の人生は以前すごい恐れがいっぱいでした。 그리고 죽고 싶은 마음들도 ま 있었습니다. た死にたいという思いもあったんです。 이유를 정확히는 모르겠어요. 理由はわからないんです。正確に 사춘기니까. 思春期だったので。 그런데 방언을 받으면서 하나님의 임재를 경험했습니다. でも威厳をいただきながら主の臨在を体験してきたんです。 뭐라고 표현할 수는 없지만 너무 좋은 하나님이 함께 하시는 느낌이었어요. 言葉では言えないんですけど、主なる神様が共におられることを感じました。 너무 행복했습니다. すごく幸せでした。 그리고 두려움이 떠나갔어요. その時恐れが出てきました。 누가 저에게 사역자의 부르심이 있다고 이야기해 준 적 없지만 誰一人が私にあなたは主の働き者だと言われた者はいないんですけど、 저 스스로 이렇게 고백했습니다. 自らこのように告白しました。 하나님과 가까이 있는 일을 하고 싶습니다. 私は主と一番短いところで働きたいんです。 그게 저의 부르심의 시작이었어요. それが私のお召しの始まりであります。 그래서 지금까지 하나님의 임재가 저의 삶의 가장 중요한 가치입니다. だから私たちの働きの中で主の臨在が一番大事であります。 아멘. アメン。 방언을 받고 나서 저희 교회로 돌아갔습니다. 威厳をいただいた後、私は教会に戻ったんですけど、 놀랍게도 저희 교회에는 기도하는 할머니들이 계셨어요. うちの教会には祈るこの方たちがいました。 교회 한편에 방이 하나 있었습니다. 教会の一つの部屋には一つのところには部屋があったんですけど、 할머니들은 그곳에 모여서 매일 밤을 새가며 そ 기도하셨어요. こには年を置いた方たちが毎晩そこで夜明けまで祈ってたわけです。 저녁 식사를 하시고 기도를 시작하시고 夕食が終わった後、そこで祈り始めると、 새벽에 잠깐 주무시고 夜中に少しだけ眠って 새벽 기도를 가셨습니다. そのまま朝の祈り会に参加なさったわけです。 그런 분들이 교회에 많이 계셨어요. そういう方たちが教会の中に多く行ってたんです。 그 멤버 중에 한 분이 저희 고모였습니다. そのメンバーの一人が私のおばあさんでした。 저희 고모가 제가 방언 받았다는 이야기를 듣고 私のおばあさんが私が威厳をいただいたという噂を聞いて 저를 그 모임에 초대했습니다. 私をその祈り会に招いたわけです。 그때부터 저는 할머니들과 기도하기 시작했어요. その時から私は年老いた、おばあさんたちと一緒に祈るようになったわけです。 무슨 기도를 하는지 모르지만 방언으로 기도하는 게 좋아서 계속 기도했습니다. 何を祈ってるのかはわからないんですけど、威厳で祈ることが喜びだったのでそこに参加して祈っています。 알고 봤더니 저에게 중보기도의 은사가 있었던 거예요. その時はわからなかったんですけど、私には鳥なしの祈りの賜物があったわけです。 기도를 오래 하는 게 저에게 어렵지 않았습니다. っていうのは私には長く祈ることが大変ではなかったんです。 그래서 금요일마다 할머니들과 밤새 それ 기도했습니다. で金曜日、毎週金曜日は夜明けまでこのおばさんたちと一緒に長く祈ってました。 뭔지는 내가 무슨 방언을 하는지는 모르지만 하나님의 임재를 느낄 수 있었어요. 自分が何を威厳で祈ってるのかわからないんですけど、主の臨在を感じることはできたんです。 그래서 열심히 기도했습니다. それで一生懸命祈ったんです。 그리고 자연스럽게 나라를 위해 기도하게 되고 도시를 위해 기도하게 됐어요. それで自然に
国のために、祈ってまた都市のために祈るようになったわけです。 그러면서 하나님이 저를 중보기도자로 부르셨다는 걸 제가 조금씩 알게 あ 됐습니다. それでは主が私を取りなしのものとして取りなし手として召されているということを分かるようになったんです。 자연스럽게 저의 부르심의 한 영역을 발견한 거예요. それは私のお召しの一つの部分を見つけることができたわけです。 그런데 제 주변에 영적인 지식이 있는 친구들이 어느 날부터 저에게 이런 이야기를 하더라고요. 私の周りに知識があるお友達が私にこういう話をしてきたんです。 중보기도자들은 하나님의 음성을 들을 수 있다는 이야기였습니다. 하나님의 음성을 들을 수 있다. この取りなし手の人は神の御声を聞くことができるという話をしてきたんです。 그런데 저는 별로 들어본 적이 없는 거예요. 実は私は神の御声を聞いたことがなかったわけです。 그러면서 그 친구들이 이런 이야기를 해줬어요. その時友達が私にこういう話をしたんです。 중보기도자들은 아무거나 기도하는 사람이 아니라 하나님의 음성을 듣고 하나님이 기도하라고 하신 것을 기도한다. 取りなし手というのは何でも祈るのではなくて主の御声を聞いて主が祈りなさいという祈りをするものであると言われたんです。 근데 저는 너무 안 들리는 겁니다. でも私はその時神の御声があんまり聞こえなかったんです。 그래서 저를 놀리는 친구는 이렇게도 얘기했어요. それで私をからかうお友達は私に向かってこういうふうに言われたんです。 중보기도자들은 하나님이 기도하라는 것을 기도하는데 取りなしの手というのは神が祈りなさいということを祈るんやけど 희택이는 다 기도한다. ヒテ君は何でも祈る。 음성을 들어야 된다는 이야기였습니다. それは声を聞かない、神の御声を聞かないといけないという話でした。 음성을 들으려고 해도 잘 안 들리는 거예요. 実は御声を聞こうとしても聞こえなかったんです。 그런데 제 마음에 이런 생각이 드는 거예요. でも私の心にこういう思いが来たんです。 내가 어쩌면 선지자의 부르심이 있을 수도 있어. 私がもしかして預言者的なお召しがあるかもしれない。 제 주변에 아무도 저에게 그렇게 생각하지 않았어요. 私の周りの人は私をそういうふうに思っている人は一人もいなかったんです。 그러나 제 영과 마음에는 확신이 있었습니다. でも私との霊と私の心にはその確信があったんです。 나는 선지자의 부르심이 있구나. 私には預言者的なお召しがある。 이전에 오셨던 이준규 목사님 혹시 여러분 기억나시나요? 皆さんの中で預言の学びをなさったイ・ジュンギュ先生のことを覚えておられますか？ 네, 제 영적인 형님입니다. 私の霊的なお兄ちゃんであります。 네, 당연히 그분이 저보다 나이가 훨씬 많으세요. 当然その方は私よりも年上です。 그분이 저를 볼 때마다 저의 삶에 있는 예언적인 기름 부으심을 발견한 걸 계속 이야기해 주셨어요. その方は私を見るたびに私の中にある予言的な油注ぎを見て私に教えてくださったんです。 그렇지만 어린 시절에는 아무도 저에게 예언적인 부르심이 있다고 이야기해 주지 でも 않았습니다. 私が幼い時にはあなたに予言的な油注ぎがあると誰一人教える者はいなかったんです。 내 영에는 확신이 있지만 私の霊には確信があったんですけど 실제로 열매가 드러나진 않아요. 実際的に実が実らなかったんです。 네, 그렇게 제가 음성을 들으려고 부단히 노력했습니다. っていうのは私はどれほどこの神の御声を聞こうとしどれほど頑張ったのか分かりません。 한 교회 개척 멤버로 이제 사역을 하러 들어가게 됐어요. 私は一つの教会を開拓するメンバーとして入るようになったんです。 담임 목사님은 굉장히 예언적인 분이었어요. 担任牧師先生はすごく予言的な方だったんです。 하나님의 음성을 너무나 잘 神の 들으셨고 御声をすごく聞く方だったんです。 지식의 말씀의 은사가 특별히 特別 강력했습니다. に知識の賜物を持っている方だったんです。 지식의 말씀의 은사라는 것은 知識の御言葉の賜物というのは 어떤 사람과 상황에 대해서 ある状況において 과거나 현재 일어난 일을 맞추는 거예요. 過去のこと現在のことをちゃんと分かる人のことを言ってるんです。合ってるんです。 그러니까 이 은사는 정확성이 드러나게 되죠. この知識の言葉というのは正確性が現れるようになります。 예를 들어서 어떤 사람이 어떤 옷을 입고 지금 어느 장소에 있는지를 다른 곳에서 알아맞추는 겁니다. っていうのは私はここに行ってるんやけどある人がある場所でどんな服を着てどんな靴を履いているということをそれを知ることが知識の言葉の賜物です。 정말 강력한 은사를 가지고 계신 すご 목사님이셨어요. く力強い賜物を持っている先生でした。 그 목사님의 건의 안에서 8년 동안 섬겼습니다. 私はその先生の下で8年間使えるようになったんです。 여러분 이런 정렬을 통해서 하나님의 은사가 흘러오잖아요. 皆さんこの聖霊を通して神の賜物が私たちに流れてくるんです。 그런데 놀랍게도 8년간 예언이 잘 안 됐습니다. でも驚くべきこと8年間その先生に言ってるのにもかかわらず予言ができなくなった出なかったんです。 예언에 대해서 이론을 가지고 있는데 予言に対する理論は持ってたわけなんですけど 안 되는 거예요. できない。 그래서 너무 고민스러웠습니다. それですごく悩みました。 내 영은 나의 부르심을 알겠는데 私の霊は私の召しを知るのに 왜 이게 되지 않지? なんでできないの？
그리고 아무도 저에게 예언의 은사가 있다고 얘기해주지 それで 않고요. 周りの人は誰一人私に向かってあなたは予言の賜物があると言ってこないわけです。 그러다가 ところが 목사님의 축복을 받고 교회 사역을 나오게 됐습니다. その僕先生の祝福を受けて私はその教会から離れるようになったんです。 그리고 다른 사역을 하러 가게 됐어요. それで違う働きに行ったんです。 사람들과 만나 식사를 하는데 人たちと集まって一緒に食事をするときに 예언이 계속 흘러나오는 予 거예요. 言がずっと出てくるんです。 뭐야? 何やろこれ。 왜 나왔더니 예언이 되는 거야? なんでその教会から離れてるのに予言が出るの？ 그때부터는 주변에 있는 모든 사람들이 너는 선지자의 부르심이 있다고 예언해주기 その時 시작했습니다. から周りの人たちはあなたは予言的なお召しがあるんだよという話を知ってきたんです。 여러분 제가 느끼는 것은 이런 것입니다. 私が感じているのはこういうことです。 때로는 어떤 선지자도 우리의 부르심의 전부를 알지는 못해요. 時にはある預言者が私たちのお召しをすべて分かるわけではないんです。 그러나 하나님의 영은 그것을 알고 で 계시죠. も神の霊はそれを知っておられま 그리고 す。 때로는 우리의 영이 그걸 알아요. また時には私たちの霊もそれを感じるわけです。 제가 그런 경우였어요. 私の場合がそうです。 주변에서 저의 부르심을 지지해주지 않았고 周りの人が私のお召しを支持してくれなかったんです。 그리고 몰라요. また言ってこなかったんです。 그런데 어느 순간부터 예언이 되더라고요. でもある瞬間になったら私の口から予言が出たんです。 여태까지 예언 공부를 오래 했잖아요. 私は予言の学びを長年やってきたんです。 타고난 예언 사역자들은 이론을 가르치기가 어렵습니다. 実は生まれながらこの予言的な働きをなさる人は予言の理論に対して教えることができないんです。 왜냐면 자기는 그냥 하니까 됐거든요. なぜかといったら自分は頑張らなくても予言ができたわけなんですね。 저는 안 됐어. 私の場合はできなかったわけです。 그래서 저는 이론을 잘 알게 だ 됐습니다. から私は理論をちゃんと分かるようになったわけです。 그리고 가르치게 됐어요. それを教えることができたんです。 그래서 수백 명의 예언 사역자들 それで 길러냈습니다. それによって何百人の預言者を立たせることができたわけです。 이것이 하나님의 인도하심이었다는 걸 알게 それ 됐어요. が神の導きだということを知るようになりました。 늦게 터지는 것도 유익함이 だ 있구나. から後からこれができることも有益であります。 아멘, 아멘. 어느 날 부산에서 제가 한 집회를 섬기게 됐습니다. 私がプサンである集会に仕えたことがあります。 미국의 유명한 젊은 선지자 중에 베카 그린 우드라는 선지자가 ア 있어요. メリカの有名な預言者のベカ・グリーンウドという方がいます。 베카 그린 우드가 언젠가 일본에 오기를 바랍니다. アーメン。 아멘. ベカ・グリーンウドが日本に来るように。アーメン。 아멘. 저는 그때 예언 사역을 많이 하고 있었어요. 私はその時すごく予言的な働きをしていました。 그래서 제 마음에 이런 생각을 가지고 その時 있었습니다. 私の心でこういう思いが持っていました。 선지자가 선지자를 알아보겠구나. 予言なさる先生が預言者が預言者を知るようにその預言なさる先生が私を知るやろと思ってたわけです。 그래서 그때 제가 예배 인도자로 섬기고 その 있었습니다. 時は私はこの礼拝者として賛美を導いていたわけです。 집회가 끝나고 모든 스태프들을 다 예언해 주셨어요. この集会が終わった後にスタッフを予言してくださったんです。 그래서 저를 예언하시는 시간을 기다렸죠. それで私が予言を切る時間を待ってたわけです。 그분이 저를 보시더니 이렇게 말씀하셨습니다. その先生が私を見ながらこういうふうにおっしゃったんです。 Very strong teacher. こういうふうにおっしゃったんです。 저는 어이가 없었어요. 正直にね言葉が出なかったんです。 왜냐하면 제가 사실 얼굴이 똑똑하게 생겼잖아요. 皆さん私すごく賢そうにこうね顔にね 아멘, 아멘. 賢そうな顔してますよね。 아멘, 아멘. アメン 아멘, 아멘. 감사합니다. 感謝します。 그래서 외모를 보고 예언했다고 생각했습니다. それでね正直にね私は私の会見を見ながらそんな予言をしたんだろうと思ったんです。 그때 제가 외부에서 사역을 참 많이 했었거든요. 私はその時外部で結構集会をしてたわけ。 보통 두 가지 導いたわけです。 사역이었습니다. 普通2つの働きをしてたんです。 예언 사역, 予言的な働き、 예배 사역. 礼拝を導く働き。 그러나 가르친 적은 없어요. でも実際教えたことはなかったわけです。 그래서 전혀 안 맞다고 생각했습니다. それでその先生の予言が合わないと思ってたわけです。 그런데 제가 지금 와서 깜짝 놀래요. でも今になってから私は驚いています。 매일 가르치고 있어요. 毎日教えています。 매일매일 가르치고 있습니다. 毎日教えています。 제가 설교를 하면서도 목이 쉴 수 있다는 걸 깨달았어요. 私はメッセージを伝えながら喉が枯れるようになるんだということを知るようになったんです。 어쩌다 이런 일이 발생했는지 모릅니다. どうやってこういうことが起こったのか分かりませんけど、 선지자 예언을 함부로 받으면 안 돼요. 預言者の予言を軽んじてはいけません。
선지자가 저도 깨닫지 못하는 저의 부르심에 대해 예언해 준 預 거였어요. 言者が私自身も悟れなかったことを教えたわけです。 그래서 지금까지 계속 가르치고 있습니다. それで私は未だに教えています。 여기도 가르치러 왔어요. それでここにも教えに来たわけです。 여러분들에게 유익함이 있기를 皆 바랍니다. さんに有益がありますように。アメ 아멘, ン。 아멘. 저의 삶의 또 다른 부르심에 대해 한 가지 이야기하도록 하겠습니다. 私にもう一つのまたお召しに対して皆さんに分かち合っていきたいと思います。 제가 재작년에 HIM에서 사도로 안수를 받았습니다. 私が実は去年このWLI コリア HIM というところで使徒として任命されたわけです。 이건 저의 삶에 굉장히 영광스러운 일이었어요. これは私の人生の中ですごく栄光なることです。 제가 20대 때 이렇게 생각을 하게 됐어요. 私は20代にこういうことを考えてたんです。 그때는 예언 사역을 할 때였습니다. その時には予言の働きをする時だったんです。 근데 제 영에 이런 마음이 드는 거예요. 私の霊にこういう思いが来たんです。 나에게 사도적인 부르심이 있구나. 私には使徒的なお召しがあるんだ。 문제는 아무도 그렇게 알아봐 주지 않고 예언해 주지 않는다는 거죠. でも問題は何かとしたら誰もが私をそういうふうに見てもないしその予言は一つも聞いたことがなかったということです。 한 번은 이준규 목사님과 같이 교제하는 시간을 가졌어요. ある日イ・ジュンギュ先生予言的な働きをなさる先生と交わりをしたんですけど 목사님이 그 당시에 오중 사역에 대해서 배우시면서 저에게 중요한 임파테이션을 해주겠다고 하셨습니다. その時その先生は小益者を学びながら重要なインパテーションをあなたにしてあげるとしたんです。 손가락을 가지고 하는 거였어요. その時はこの手を持って自分のお召しを知ることだったんです。 그래서 오중 사역을 사도, 선지자, 복음 전하는 자, 목사, 교사 이렇게 생각을 하는 겁니다. その時この指によって使徒預言者、福音伝道者、牧師、教師こういうふうにするわけなんです。 그리고 기도해 줄 때 부르심에 관한 손가락이 이렇게 구부러지게 하는 そうするとそれを祈るとその指が自分のお召しのところにこう追っていく。 여러분들도 해본 적 있으신가요? 皆さんそれやったことありますか？ 이따가 한번 해보도록 하죠. 後でしてみましょう。목사님이 저를 기도를 해주셨어요. 牧師先生が私に祈ってくださったんです。 그런데 손가락이 이렇게 구부러지는 거예요. その時私の手がこういうふうに追ってったんです。 그러면서 저한테 이렇게 말씀하셨어요. その時私にこう言われたんです。 희태가 네가 선지자의 부르심이 있는 건 이해가 되는데 私があなたに予言の賜物があることは分かるんやけど 사도는 이해가 안 된다. ちょっとあなたに使徒的な召しがあるということは理解ができないな。 그랬던 적이 있습니다. そういう時があったわけです。 근데 제 영 안에는 でも私がその私の霊の中では 제가 사도의 부르심이 있다는 걸 알고 있었어요. 私には使徒的なお召しがあるということを私は知ってたんです。 저희가 가르치는 내용 중에 이런 내용이 있어요. 私たちが教える内容の中にこういう内容があります。 사도는 따르는 자가 있다. 使徒にはついてくる者がいる。 만약에 스스로 사도라고 여기는데 でも自ら自分が使徒だと言ってるのに 함께 따르는 사람이 없다면 ついてくる者がいなければ 너는 산책을 하고 있는 거다. あなたはただ散歩することに過ぎないことだよ。 저는 산책을 하고 있었습니다. その時まで私はまだ散歩するところだったんです。 아무도 저를 따르고 있지 않았어요. 見てたら誰一人私についてこなかったんです。 그러니까 정말 웃기는 일이죠. 本当に笑いこけることです。 예언할 줄 모르는데 예언의 부르심이 있다고 느끼고 予言もできないのに予言のお召しがあると言ったり 아무도 따르지 않지만 사도의 부르심이 있다고 誰も 느꼈습니다. ついてこないのに自分には使徒的な召しがあると思ったり 제가 30살 정도 됐을 때 私が30になった時だったんで 갑자기 す。 제 삶에 변화가 생기더라고요. 私の人生に大きな変化が起こったんです。 기질이 바뀌었어요. 気質が変わったんです。 그전엔 굉장히 영적으로 예민한 前 기질이었습니다. はすごく霊的に敏感な気質を持っていたわけなんです。 영적인 기류에 예민하고 霊的な気流にすごく敏感であった 사람들의 り 영적인 상태에 예민했고 人たちの霊的な状態に敏感で 어떤 あったり 스피릿에 예민했습니다. 何かのスピリットにすごく敏感だったんです。 예를 들어 제가 한국에 있다가 일본에 오면 例えば私が韓国から日本に来ると 일본에서 역사하는 하나님의 임재를 느끼고 日本に働く神の臨在を感じたわけです。 일본에서 역사하는 어둠의 영들도 느꼈습니다. または日本に働くこの闇の力も感じてたわけです。 이것은 선지자의 부르심과 같은 것이죠. これは預言者的なお召しと同じであります。 그런데 그런 기능이 점점 사라지는 거예요. でもなんてその機能がなんかだんだん減っていくわけです。 그러면서 무덤덤해졌습니다. その後私はあんまり感じられなくなりました。 그리고 좀 강해졌어요. また強くなってきました。 그리고 믿음의 은사가 더 커졌습니다. 反対に信仰の賜物が大きくなっていきました。 그리고 사람들과 소통하는 능력이 더 생기게 되고요. また人たちと相通する話し合うその力がもっと芽生えてきました。 영향력이 생기게 됐어요. 影響力を果たすことになりました。 그러면서 제가 가는 곳에 항상 사람들이 많이 모이게 それで 됐습니다. 私が行くところどころに多くの人たちが集まるようになったわけです。 그러니까 참 신기한 일이 일어난 거예요.
っていうのは本当に不思議なことが起こったわけです。 제가 한국 WLI를 다닐 때 私が韓国のトベレレに通っている時、 제 주변이 항상 시끄러웠어요. 私の周りのものが本当にね結構集まってるからうるさかったわけです。 함께하는 사람들이 많아졌기 때문에. 共にする人たちが多くなってるからです。 그러니까 제 주변 사람들이 저에게 이제 예언을 해주는 겁니다. そうすると私の周りの人たちが私に向かって予言をしてくれる。 그곳에 있는 분들이 예언적인 분들이잖아요. そこに集まった人たちがすごく予言的な人た 그래서 ちだったの 저에게 で、 사도적인 부르심이 있다는 예언을 아, 그제서야 해줬습니다. あなたは使徒的なお召しがあるねということをその時やっとやっと言ってくれたんです。 때로는 주변 사람이 우리의 부르심을 모를 수도 있어요. 時には周りの人たちが私たちのお召しをわからない場合もあります。 저도 제 삶이 이렇게 될 줄은 実は 몰랐습니다. 私も自分の人生がこういうふうになるとも思いもしなかったんです。 저도 홍정식 목사님이 저의 영적인 아버지가 되실 줄은 몰랐어요. まさか私も本先生が私の霊的なパパになるとも思いもしなかったわけです。 사실 좀 멀리 있는 어른이셨죠. 実際私はね遠く感じる方だったんです。 그런데 지금은 아주 친밀한 아빠가 되셨습니다. 今はすごく親密なパパになってくれたんです。 2주 뒤에 저희 교회에 또 오시게 됩니다. 帰ってから2週間後に本先生が僕先生のところに来るんですって教会に。 1년에 한 번 이상은 꼭 저희 교회에 방문하십니다. 1年1回はうちの教会を訪問するしてくださってます。 단순히 강사가 아니라 単純な講師としてはなくて 영적인 아버지로서 축복해주고 가세요. 霊的なパパとして来られて祝福してくださる。 그것이 저희 교회에게는 정말 큰 축복입니다. うちの教会ではそれは本当に大きな祝福です。 하나님께서 인생을 이렇게 인도하신다는 게 너무나 신기합니다. 主が私たちの人生をこのように導いておられることは本当に驚くべきことです。 시편 139편에는 이런 말씀이 詩 있어요. 篇139編にはこういう言葉があります。 우리에 대한 날이 하루도 되기 전에 私たちの日が一日もなる前に 주님의 책에 다 기록되었습니다. 主の本にすべて記録されている。 여러분, 여러분들에 대한 삶의 내용이 주님의 책에 기록이 되어 있대요. 皆さんの一日の人生が主の本にすべて記録なさるということを言ってるんです。 주님께서 여러분들을 정말 사랑하십니다. 主は皆さんのことをすごく愛しておられます。 많은 계획을 가지고 계세요. 多くのご計画を持っておられます。 그리고 그 모든 계획들을 다 드러내기를 원하세요. また主のご計画をすべて表そうとしておられます。 저는 그것을 기대합니다. 私はそれを期待しています。 이 시즌에 주님께서 여러분들 안에 있는 그 감추어진 은사들을 드러내시기를 예수 이름으로 축복합니다. このシーズンに皆さんに隠れているすべての賜物が表されることを祝福します。 아멘, 아멘. アーメン。 새로운 주제를 좀 더 이야기하도록 하겠습니다. 新しい主題で皆さんと分かっちゃってきて。 에베소서 4장 エペソの4章の御言葉です。 11절 12절 말씀을 읽어볼게요. 11、12の御言葉です。エペソの4章11、12では読んでいきたいと思います。そして彼はある人を使徒とし、ある人を預言者とし、ある人を伝道者とし、ある人を牧師、教師としてお立てになった。それは生徒たちを整えて奉仕の技をさせ、キリストの体を立てさせ。アメン。 아멘, 아멘. 여러분, 오중사역은 사도, 선지자, 복음 전하는 자, 목사, 교사입니다. 皆さんこの公益者というのは皆さん知ってるんですね。使徒預言者、また牧師、伝道者、教師、この5つであります。 하나님께서 오중사역을 주신 이유는 성도를 사역을 하도록 무장시키기 위해서입니다. そしたら神様はなぜこの公益者を与えてくださったのかとしたら、生徒たちを整えて奉仕の技をさせるためなんです。 저는 그 일이 우리 가운데 일어나길 바랍니다. その働きが我らの中に起こることを願っています。 저는 제가 할 수 있는 모든 기능을 저희 성도님들이 다 하기를 원해요. 父は私がやっているすべての働きを私たちの生徒も行ってほしいんです。 저는 예언할 수 있고 성도들을 예언하도록 훈련하고 있습니다. 私は預言ができるので預言ができるように生徒たちを訓練しています。 저는 치유 사역할 수 있고요. 성도들을 치유 사역하도록 훈련할 수 있습니다. 私はまた癒しの働きができるので生徒たちを癒しの働きができるように訓練することもできます。 저는 제가 하는 일을 우리 성도들이 다 하면 좋겠어요. 私ができるすべてのことが私たちの生徒たちもみんなやってほしいんです。 그게 하나님께서 저에게 주신 부르심입니다. それが主が私に与えてくださったお召しであります。 요한복음 14장에 예수님이 이렇게 말씀하셨어요. ヨハネの福音書14章に主がこういうふうにおっしゃったんです。 나를 믿는 자는
私を信じる者は 내가 하는 일을 하게 된다. 私ができることをできるようになる。 그리고 더 큰 일도 하게 될 ま 거다. たもっと大きなこともできる。 예수님은 정말 많은 일을 하셨죠. イエス様は本当に多くの働きをなさったんです。 사도들만 그 일을 할 수 있다고 말씀하지 않았습니다. 使徒だけがそのような働きができると言ってません。 네, 선지자만 할 수 있다고 말씀하지 預 않았어요. 言者だけがその働きができると言ってないんです。 모든 믿는 자가 할 수 있다고 すべて信 이야기했습니다. じる者ができると言ったんです。 그래서 우리 모두 할 수 있는 것입니다. だから私たちみんなができるのであります。 성령의 은사들이 여러분들 안에서 다 활성화될 수 있습니다. 聖霊の賜物が皆さんの中で全部活性化することができるのであります。 예수님이 살아내셨던 초자연적인 삶을 여러분들도 살아갈 수 있습니다. イエス様が生きてた超自然的な働きを皆さんも行うことができるのであります。 우리에게 그런 은혜를 주시기를 예수 이름으로 축복합니다. 我らにそのような恵みを与えてくださった主によって皆さんを祝福します。 우리가 모든 사역자가 하는 일을 성도들이 할 수 있도록 무장시키는 것을 성도 운동이라고 합니다. 働き者ができるものを生徒たちもできるようにさせることが生徒運動と言います。 좀 생소한 단어죠? ちょっと聞いたことがない言葉でしょうかね。 이것이 오중 사역의 목적이에요. これが皆さん公益者の目的でもあります。 오중 사역을 하는 이유는 내가 사도다, 내 앞에 정렬해 이렇게 하려고 하는 것이 아닙니다. 公益者を学ぶのが私が使徒であるから私の前にみんな整列しなさいということを教えるためではないんです。 오중 사역이라는 것은 내가 선지자니까 줄 서서 저한테 예언 받으세요 이러려고 하는 게 아니에요. この公益者というのは私は預言者であるから私の前に列を並んで祈ってもらいなさいというするためにやってるものではないんです。 오중 사역의 진정한 목적은 公益者の本当の目的というのは 한 사람이 할 수 있는 것을 一人でできることを 모두가 하게 하는 것입니다. みんなができるようにさせることです。 진정한 선지자는 誠の預言者は 예언할 뿐 아니라 預言ができるだけではなくて 모두를 예언하게 합니다. みんなが預言ができるように立たせるんです。 진정한 치유자는 誠の癒しの働きをする者は 치유할 뿐 아니라 人を癒すだけではなくて 모두를 치유 사역자로 훈련합니다. みんなが癒す働きができるように、이것이 育てるわけです。 이것이 진짜 사역자의 모습이에요. 皆さんこれが誠の働き者の姿であります。 그래서 사역자는 교관이 되어야 합니다. だから働き者はみんなの見本とならないといけないんです。 자기가 할 수 있는 걸 다른 사람에게 가르쳐야 돼요. 自分ができるものを他の人もできるように育て養っていかないといけないんです。 제가 이 성도 운동의 가치를 우연히 알게 됐습니다. 私はこの生徒の運動の価値を偶然知るようになったわけです。 제가 중학생들과 함께 사역했던 적이 있어요. 私がこの中学生たちと一緒に働きをした時がありました。 제가 20대 중반이었을 때입니다. その時は私が20代の半ばのところでした。 이제 사춘기 아이들을 사역을 한 거예요. その時に思春期の子供たちを教えていったわけです。 하루는 저희 교회 전도사님이 전도를 하러 나갔습니다. ある日うちの伝道師さんが伝道に行ったんです。 그리고 여학생 2명을 데리고 왔어요. その時に女の子中学生の女の子2人を連れてきたんです。 중학교 1학년 여학생들이었어요. 中学校1年生だったんです。 교회 한 번도 온 적 없는. 教会に一度も来たことがない女の子たち。 어떻게 전도했냐고 물어보니까 どうやって伝道したのかと聞いたら 우동 만들어 준다고 했답니다. うどんを作ってあげるからと言ったらしいんです。 그래서 우동 먹으러 교회 온 거예요. それでその子たちはうどんを食べるために教会に来たわけです。 그 전사님이 우동을 먹여주고 それでその伝道師さんがうどんを作って食べさせて 제가 있는 사무실에 2 여학생을 집어넣습니다. それで私の事務所に、その女の子2人をこう、ね、案内してくれたんです。 그리고 다른 사람을 전도하러 나가버렸어요. その後その伝道師さんはまた伝道にもう一度出かけていきました。 이게 전도자의 특징이에요. それが皆さん伝道者の特徴であります。 그래서 저는 그 2 학생을 데리고 무엇을 해야 될지 고민했습니다. それでこの女の子2人を連れて2人で私は何をしたらいいのか悩んだんです。 이제 교회 처음 教 왔으니까 会に初めて来たので 복음을 전해야겠다고 福音 생각했어요. を伝えようと思ったんです。 그 당시에 사형리라는 복음 전도 책이 있었습니다. その時にはこの4つの霊的な論理という小さい本があったんです。 복음을 전할 수 있는 아주 단순한 책이에요. それは福音を述べ伝える本当に身近な単純な内容のものなんです。 그래서 제가 그 친구들에게 책을 주고 それでその小さいテキストをその女の子たちに渡して 한 장 한 장 넘기면서 복음을 전했어요. それを一枚一枚めくりながら福音を伝えたんです。 예수님을 영접하더라고요. そしたらその子たちがイエス様を受け入れました。 너무 쉽게. 簡単に。
우동을 먹어서 그런 것 같아요. うどんを食べたからかもしれないんですけど 근데 이제 그냥 보내기는 좀 그렇다는 생각이 들었어요. あそれでそのまま帰らせるにはという思いが来たんです。 그 당시 저희 교회에는 하나님의 임재를 손으로 느끼는 그런 일들이 자주 일어났습니다. うちの教会はその時主の臨在を手で感じるそういう働きをしていました。 여러분들도 이렇게 하면서 하나님 임재를 느껴보신 적 皆さん 있으신가요? も手をこういうふうにしながら主の臨在を感じたことありますか？ 그렇죠. 성령님이 임하시면 찌릿찌릿하기도 하고 聖霊様が望むとここはね天気が走るようなことを感じたり 네, 불이 임하기도 ま 하고 たね聖霊の火が望んだり 무거워지기도 하고 重たくなったり 별 역사가 다 いろ 일어나죠. んなことが起こるわけです。 그 당시 저희 교회에 그런 일들이 풀어지고 う 있었어요. ちの教会ではその時そういうことが起こってたわけです。 그래서 제가 교회 처음 온 여학생 둘에게 그런데- 손을 이렇게 해보라고 했습니다. 初めて教会に来たその女の子たちに手をこういうふうにしてごらんと言ったんです。 그리고 기도해 줬어요. その後その子たちのために祈ってあげたんです。 성령님 역사해 聖 주세요. 霊様働いてくださ 그리고 잠시 い。 기다렸습니다. それでしばらく待ったんです。 이 친구들이 깜짝 놀라는 その 거예요. 子たちが驚いたんです。 뭐가 느껴져요. ああ何か感じられます。 손이 뜨거워요. ああ手が熱くなります。 전기가 오는 것 같아요. 電気が走るような気 손이 무거워요. 重たくなりました。 그리고 더 이상 해줄 게 없어서 집으로 돌려보냈습니다. その後私がそれ以上することがなくてさよならと言ったんです。 저는 그 당시에 교회에서 거의 매일 철야를 하고 있었어요. 私はその当時は教会で毎日のように徹夜をしていました。 그래서 교회에서 徹夜の祈り 잤습니다. それで教会でそのまま寝ていました。 다음 날 일어났어요. その次の日起き上がったんです。 근데 그 친구들이 제 앞에 있는 거예요. そしたらその女の子2人が教会に来ていました。 친구 2명을 더 데리고 왔어요. プラス女の子友達2人が2人を連れて4人が来てました。 그러더니 저에게 이렇게 얘기하는 それ 거예요. で私にこう言ったんです。 어제 저희에게 했던 거 또 해주세요. 昨日私たちにやってたそれもう一度やってもらえないでしょうか。 그래서 잠깐 기다리라고 했습니다. それでちょっと待ってねって言ったんです。 좀 씻어야 됐거든요. ちょっと顔洗わないとと。 아이들에게 사형리를 줬습니다. もう一度4つの